オラトドース、皆さんこんにちは、マリコです。スペイン語にも日本語と同じようにたくさんの格言やことわざがあります。哲学的な意味を持つものから軽い意味のものまで様々ですが、こうした表現を知っておくとスペイン語の理解が深まり、自分の表現の幅が広がること間違いありません。ということで、スペインでの日々の生活の中でよく耳にすることわざを100種類厳選し、全100本の動画でご紹介しています。前回までにご紹介したことわざは説明欄にリンクを貼っておきますので、合わせてご覧いただけると嬉しいです。スペイン語のことわざシリーズ第53弾は、賢い沈黙は下手に喋るより価値があるです。バーモセンペサ。その1、このことわざの意味。Más vale buen callar que mal hablar。 賢い沈黙は下手に喋るより価値がある。これは日本語で言う口は災いのもとにあたります。スペイン語のことわざシリーズ第29弾でご紹介した El que tiene boca se equivoca、 口を持つ者は間違える、またはスペイン語のことわざシリーズ第31弾でご紹介した En boca cerrada no entran moscas、閉じた口にはハエは入らないとも似た意味のことわざです。その2、このことわざの単語文法解説。Más vale buen callar que mal hablar。 賢い沈黙は下手に喋るより価値がある。 Más、 これは副詞でさらにとかもっとといった意味です。 Vale、 動詞 valer、 価値があるという意味です。三人称単数形の活用です。 Buen、 形容詞で良いという意味。 Callar、 動詞 callar は黙るという意味です。これは不定形です。 Que、接続詞で何々よりという意味です。mal、 これは副詞で悪く。hablar、 動詞 hablar は話す、喋るという意味です。これも不定形です。全体で más vale buen callar que mal hablar。 賢い沈黙は下手に喋るより価値があるとなります。その3、このことわざの発音練習。まずはゆっくり発音します。私の発音の後に皆さんが発音するスペースを設けますので、字幕を見ながら発音してみましょう。Más vale buen callar que mal hablar。 Más vale buen callar que mal hablar。Más vale buen callar que mal hablar。 今度はもう少し早めに発音してみます。同じように私の後に発音してみてください。 Más vale buen callar que mal hablar。 Más vale buen callar que mal hablar。Más vale buen callar que mal hablar。 最後に字幕なしで発音してみましょう。 Más vale buen callar que mal hablar。 Más vale buen callar que mal hablar。 Más vale buen callar que mal hablar。 素晴らしいです。その4、このことわざと同じ意味の違った表現。El callar y el hablar no caben en un lugar。 黙ることと話すことは同時にはできない。直訳すると、黙ることと話すことは同じ場所には入れないとなります。これも話してばかりではなく黙ることも大事という教えです。スペイン語のことわざシリーズ第53弾、賢い沈黙は下手に喋るより価値がある、いかがだったでしょうか。このことわざが役に立ったと思ったらぜひいいねお願いいたします。こちらのチャンネルではスペイン語だけでなく、スペインの文化やスペインの世界遺産などを発信しています。
チャンネル登録をしていただき、ベルのマークをオンにしていただくと、新しい動画がアップされた時にお知らせが届きますので、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。Muchísimas gracias por ver hasta el final. Nos vemos en el siguiente video. Hasta luego.